今回は秘密基地で焚き火をしています。タープは、ブルーシート、通称ドカシーです。2ポールで、立ち上げて、奥の方は、そのままペグダウンしています。今雨降ってますが、タープのあたりは風も遮って、快適に過ごせてます。俺の持ってるヘキサタープよりもしかするとブルーシートの方が性能がいいかもしれません。まあそれでも雨をしのげて、焚き火ができているだけでも自分にとっては幸せです。それでは。